はいどうも皆さんこんにちは、ピオチキチャンネルプネシのピオチです。さあ今回もスプラトゥーン3マッチやっていきたいと思います。今回やっていく武器はこちらとなります。ラピッドブラスターですね。前回がロンブラだったので、次もう同じ種類のラピッドでやっていきたいと思います。今回トラップトリプルトルネードを持っている武器ですね。今回は逆境強化サブ性能アップ受け身術でやっていきたいと思います。まあなんで受け身術かっていうところなんですが、本当はねステジャンを使う方か受け身術かすごい悩んだんですけど、基本的にねショックワンダーとかあとジェットパックとかは受け身を使うんですよ。そうすると着弾手がね、それの時でもコロコロ転がれるから。ですがなんでわざわざ今回これ使ったかっていうと、あーちょっとガチヤクラ先にねマッチング長いんでやっておきますが、今回トラップなんですよね。なのでまあ狙ってきてる人を攻撃コロッと避けてトラップを設置して、トラップでうわーってやってる時にメインで追撃して倒せないかなということをちょっと考えております。どうだろうね、狙えるかどうかは分かんない。ちなみにね、あの受け身術ってコローンと転がると、あの一定時間ね一足とかそういう一足とかの移動系のね効果が乗りますので、何もないとこでもコロコロ転がるのありですってことで、ガチヤグラです。レッツラゴースメッシュワールということで、おいいね、いい職場。お相手はキャンピングシェルターソレーラ、ハイドラント、ロングブラスターボトルガイザーです。さあ、あ来てる、ケイ。さあいいよ、うまい。どこハイドラ、いたわそこか。よし、落ちる前に一発入った。でででで、どこ、あそこか。ほい、オッケー。俺は無視してんじゃん。へートリプルトルネード使った瞬間に死んだ。さあ逆境もついてるのでね、トリトルの回転率は高いと思いますので、そこのところ頑張っていきましょう。 OK、 ほいほっ、はいジャンプ、はいジャンプ、後ろ来てるね。くそー、やりきれてないかボトル。ただ1バレは大きいよ。やばい、カウントはリード。向こう遠距離とかが多いのよな。どうしよう、マジで狙うに狙えないやつらが多すぎる。ハイドラに無防備に近づいても終わるだけだしな。とりあえず人寄せて、トリプルトルネード、天高く舞い溺れ、トリプルトルネード。これ違うね、自分が設置したことによるトリトル、トリトルじゃねえ、トラップ。いってきます。オッケー、ナイストラップ追撃。いいよ、あそこあたりにいると困るんだよな。くそー、キャンピングシェルターソレーラマジか、うまいな。飛んでみます、さよなら。ブラスターいるのやだな。ブラスターインのマジでやだな。計画がもう頓挫しまくるじゃん。くそ、当たってると思ったら当たってない。キャンプかこれ、当たり判定で言えないなこれは。ほっ、
ましょう。一発当たった。あくそー。さあどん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 と攻められている。キャンプがうまいのとボトルもうまいんだよな。ボトルやった。さあトラップ2人。ああそっか、リッターもトラップだ。キャンプといい感じに打ち合ってたけど、そもそも全部地面に座れてたな。最初3発くらい全部地面だ。負けですか。くそー。いやー負けましたか。てーんと。ということで第2試合目いきましょう。まあでも動き自体はめちゃくちゃ悪いわけではないんだよな。ただちょっとお相手が上手かった人が多いのと、ハイドラが重い。リッター相手撃ち抜いてくれるっていうのは前提にいたら、まあハイドラとリッターがだったらリッターの方がってなるんだけど、きついよ。ロンブラとかキャンプっていう守りのやつもいるからね。ウルショでさ、キャンピングシェルターのソレーラと、あとボトルガイザーがウルショでリッター狙えちゃうんだよね。だからちょっと相性は悪めだよね。逆に僕もトリプルトルネードでハイドラを牽制しまくっていればよかった。さあお評海軍。さあお相手は何だろうな。モップリン、ジェットスイーパーカスタム、バケットスロッシャー、 N ザップの85。こちらがプライムシューターコラボ、トライストリンガー、クロガロンの、ラピッドブラスターですね。これはやばいな。適当に薙ぎ払われるだけでめんどくさい。登ってくんならもう一回置いとこうか。登ってこれるかわかんないけど、ここ、あ、登ってこれるね。この場所はええよ。ほっ、 OK。 残り HP をこうやって、よいしょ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 、トラップ、はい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 、うまいうますぎる。いやーでも無理か。ナイス、オッケーオッケー、関門突破できた。モップリンからずーっとかわし続けたのうますぎ。はい、コロコロ乗ります。いるよ。まあでも、あ、残り10まで持ってった。逆境もあるし、ヤグラン乗ってるとスペシャルたまるから、トリトルのこのスペシャルと相性いいね。よし、適当打ちでもいい。やばい、来てるか人。ダオくー、行ってこい。プラコラだね。
吸引機、吸引機戻る、戻れるか、戻れる、オッケー。そんなに言うほどエイム良くないね、助かる。どうしよう、あそこ突破されるの嫌だけどしゃあねえか。バケスロかー、こっち。ただ戻せてる戻せてる。最終関門突破されない限りは大丈夫だから、敵の位置を。ほい、よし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 、うまーいナイス、うますぎ。あそこ登ってくるよな、ここらへん。ほらいた、ジェット。何？スプラッシュあったのか、当たったのか。今飛びます。むしろ敵の目の前で悠々自適と飛びます。危ねえ、計画とは違うが、まあでも受け身術があるって分かってくれるだけでも警戒するところとしてはいいんじゃないの。ここ帰ります、さよなら。よいしょ、残り30秒だからトリトル打つために残しておくことが絶対に有益。あそこはちょっと、よいしょ、ほっ、いけ、なんとか防いでる防いでる。ルート上に置いとく方がいいか、絶対。くらいたまえ、オッケー、ナイス。盤面をよく管理して立ち回れたんじゃないでしょうか。よーし、うまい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 、なんとかなった。ふう、カウント進行ナンバーワン、ベストカウント更新、アシストナンバーワン、よっしゃ、いいね、スコア的にはいい感じ。よーしよしよし、今のが第何試合目だろう、第2かな。お、12キル5デスはいいんじゃない。トリトルの回転率も良かったし、生き残ってるのとジャンプで帰る判断と、今回はまあ特段やべーっていうほどのことはしてないかな、多分多分としか言えないな。で、今のが2試合目だね。さあいい感じ、第3試合も頑張ろうねと。はい、はい、直撃85ダメージ、爆風最大3、爆風35だっけ、よいしょ、35か、直撃爆風でやれるね。あとは爆風だと確定3発、まあ確定3発これでやるのは結構時間はかかりますけどね、まあ、やれないことはない、現実感のない数字ではないね。昔のワイドローラーなんてね、あの縦振りで確定2発または確定3発とかいう、嘘だろおいっていうやつしてたから、あれと比べるとまあなんか現実味は帯びてるね。よっ、側面から来てる人は落としたか、オッケー、オッケー、おいしょ、ジャンプ、オッケー、一時交換、
ここ偉い。ごつに11交換とかめちゃくちゃ偉いじゃん。さあお相手はクラッシュブラスターが2人、クラブラ2人のごつガロンラクト。全体的にお相手は攻撃性能低めですね。ごつだけが高い。はい、逃げます。逃げられなかった。ボンバー、やばいな。囲まれると本当にやばいかもしれない。これいけるかな。さすがにブラスター種が多いんだよな。ありがとう。うますぎ。よいしょ。とりあえずわーっとこれはまずい。ほっ、とりあえずはそこら中にトラップ巻いていきましょう。単にダメージを負ってるからね。うわっ、うわっ、そこ狙うの。あ、うまい。さあガチヤグラ戻した。奪われているか。今回強制カウントストッパーはナイス玉、トリプルトルネード、あとは一応あれだね、マルチミサイルも強制的にカウントストップする性能はあります。お相手は強制カウントストッパーはそこだね。やべ、強制カウントストッパーは丸2さん。どこいる？あそこの櫓どうしよっかな。ほんとほっほっ、変な位置いったけどまあいいや。ほっ、乗れ乗れ乗れ。おっと、マジか、危な。作一食らいたくないね。このまま行きたい。うまい。ガッ、ラクトか。行こい、オッケー。飛べる。空も飛べたかな。よいしょ、マジかよ。ほっ、トラッパーしときでやるよ。あとはヤグラに向かってぽい。ナイス、うまいうまいうまい。これいけるかな。せーの、うわっ、うまっ、マジでラクト角位置うまくね。さあ残り41秒。ここあんま飛ばないでトリプルトルネードで防衛に入った方が良さそうかな。ほっ、マジかよ。そこミスるのでかすぎる、やばい。マジ？そこミスってんの？当たってないだと？全部変なとこ飛んでったってこと？やらかしでかすぎんなこれ。よく狙うべきだった。
マジか。うわ、何これ。すげえぴったり揃ってんじゃん、これ。いや、マジで？うっそだ。絶対今当たってたのに。いやー、これは申し訳ない。何よりも申し訳なさが上に来るな、これ。いやー、マジか。いや、今冷静に指してれば勝てた。焦りすぎ。タイミング的な問題と位置取りの問題から、トリトル刺して上に乗ってれば、矢倉取っておけば一人で完結させられたのに。マジかー。まあ、ちょっとクラブラの波が怖すぎて遠くからやってたっていうのはあるんだけど、それでも冷静に行けばやれるとこだった。次の試合はそんなことないように絶対注意しないといけない。同じミスはもう二度やり始めたら、何度も同じミスをやってるんだったら、それは本当にもう直さなきゃいけない。初めてのミスはこんなミスもある、しょうがないで、なんとか自分を慰めていけ。危な、ありがとう。あ、多すぎね。はい、来るなら来いよ。回るんだったら、回るんだったらそこにあるよ。あぶね。お相手はロングブラスター。おぶね。ロングブラスター、ゴツガロン、スプラローラー、ジムワイパー。オッケー、うまい。はい、ジムから隠れる。ナイス。おっ、ハッカー台で、そこの降りてくるところ、あっ、マジ一発で全部やられた。全員一斉にやられたな。ただ47、いやー、あそこの関門も突破しておいたら結構安心感あるんだけど、47カウントはあまり信用ならないぞ。ジムワイパー結構縦横無尽に動くな、本当に。ジムの縦横無尽さをなくすためにはトラップ巻きまくるのが一番いい気がする。オッケー、オッケー、よっしゃ。ちょっと私トラップを置きに行ってくるわ。ボンバー。オッケー。トラップっていうのはジムローラーのこの2種にとってはマジで嫌な2つだからね。わっち、向こうの方が確率だもんな。あれは、あれは、あれか、グレバリか。はい、ところ加速を集めて、林最上川、やばい。1カウントでもまあ進めたからいいか。 OKOKOK、 さすがにここ即死特攻はしたくないが、この位置だったら随分余裕を持ってる。これはやった。もうちょい慎重に立ち回れ。せーの、レッツラコロリン。ここ戻ります。うわっ、そう、向こう視点では狩られてんだな、多分これ。やばい。さあ、即死特攻ってわけではござらぬ。いって、ちょっと耐えましょう。うまい、ナイスナイス。ローラーとかトラップ、トラップは本当にめんどくさいからね。オッケー。うわー、マジ。いや、でも
矢倉を返した。うまいなジムマジで。ふっすーのサイコロ、ほっ、そこら中にトラップを巻きまくるのが私の仕事だ。ふっふっふっあっ、オッケー、一発入った。残り20数秒。おオッケー、マジか。22、オッケーオッケー、11交換ジムと11交換、残りロンブラのみ。ナイス。トラップ巻きめんどくさいねこれ。あとついでにこれステジャンと違うのはマーカー見えるけど、やった後に高速で移動できるとこだな。イカ速つくのマジでいいな。結構目に見えてわかるね。おなんだその妹、なんかロブの格好とすげえ合うなそれ。揚げ物の格好と。ナイス、13キル級です。まあデスは多かったけどうまく、よかった、いけましたね。よしよしよし、トラップは僕好きな方だからね、よく使う。ナイス。ただまあ悔やまれるべきは第3試合か。あれだけが結果は、4戦して2勝2敗、五分五分なんですけど、3戦目本当にあれやれたっていうとこだから。しかも他の人と味方の協力でじゃなくて、全部僕が一人でできる場所だったんだよねあそこ。だからむしろ僕しかできない場所を外したっていうのがでかすぎる。あーやらかしましたね。今後ほんと気をつけていかないと、ああいう風にならないように焦りつつもちゃんと狙う、そういう風に心がけていきたいものですね。それではここまでのご視聴ありがとうございました。じゃあねー。